ことでですね、この動画をどういうふうに撮っているかというと、実はこういう感じです。iPhone で動画撮ってます。で、まあ固定はこういう感じで、とりあえず吸盤でくっつけるような感じで、それでまあとりあえずこういう撮りながら喋っております。まあなかなかいかんせん一人なもんで、片手に持ちながら、まあ綺麗に撮ろうと思っても絶対無理やでな、一人やと。まあ手ぶれもするし、手でも撮ったら、それやったらもうこうやってつけて撮った方がいいから、まあ、そんな感じなんですけどね。はい、見てください、これ右手雪です。まあデスバレーって言ってもやっぱ標高高いと雪積もるでな、何気に寒かったりするこの辺。まあここからずっとまっすぐ行くともうだんだん暖かくなってくる感じ。いや、それにしてもええ天気やなと思ったけど、俺今日一人で来て、やっぱ2人3人おった方がええよな。例えばファイアウッド今日4束買うたんやけど、あれやもんな、結局1人で行っても3人で行っても2人で行っても薪を使う量っていうのは変わらんのな。で結局1人で行くとやっぱ高くつくという、まあ、何をしてるんでしょうかね。まだ寝とんのかな、まあ、携帯の電波も通じやんとこに入ってきたんで電話もすることできないし、あれね。で実はね、一緒に来る友達、まあ、前回のデスバレーの年越しキャンプも一緒に行ったくないけど、まあ、あの日、まあ、寝袋、安い20、30ドルの寝袋を持ってきたんやけど、いやそれじゃ絶対死ぬよと、寒いで朝晩で、まあ俺がもう一個持っとる、まあ、寝袋をダブルで貸してあげて、でまあデスバレーの帰りになんていうかな、いやすごく良かったと、もう一回来たい、こんな素敵なキャンプないでと言うとってんけどな。で「やろう」とか言って、まず寝袋を買った方がええよって言ったら、もう今日のキャンプのために本人やる気満々、寝袋を買うてさ、しかも寝袋だけじゃなくて懐中電灯、あと何買うたってことかな、そう、まあ今から行くところは温泉があるんで、前回の教訓として、まあ風呂上がりはさすがに露天風呂寒いんですぐに服着替えるっていうこともなかなか難しいもんな。バスタオルで体拭いて、でそれでまた服着てってなるとしんどいもんで、これやったらまあとりあえずバスローブ1枚あればいいかなっていう話になって、でまあ俺も買うたんやけど、でその子も買うと。で寝袋、懐中電灯でバスローブとやる気満々でおったんやけど、なぜか連絡取れずね。まあ昨日の夜11時半ぐらいに電話かかってきて、バイト終わって今からオックステールに食べに行くんやけど明日何時でしたと、いや一応5時に出発するよって言って、じゃあ寝やんと行こうかなっつって、いや寝た方がええよと。でも俺大丈夫かなと思ったんだその時に。でまあ5時出発やけど6時にしませんかみたいな感じになったもんで、まあええわと思って、一応まあ6時に出発して12時ぐらいに到着かなっていう段取りやったんで、まあええかと思って、じゃあ6時ねって、じゃあ寝れますとか言って、寝れるわとかって言って電話を切って、朝俺も5時に起きてクーラーボックスに野菜詰めて調味料用意して氷詰めて、でまあそれだけじゃなくていろいろ用意してなあかんもんあるやん。言っても水もバックカントリーのとこ行くで水も用意せなあかんし、まあ、手洗いとかの
食器洗ったりする飲み水じゃない水、あれを用意したりやで、せっせとアパートの駐車場まで3回ぐらい往復して、まあ準備完了と。一応待っとったんやけど10分ぐらい、まあ電話もかかってたんで、これまずいんちゃうのと思って電話したら、まあ出会いにかったと、そういう感じで現在に至るわけなんですけど、はい、まだ戻っていくかな。ではまあそういうことで、とりあえずこんな感じで iPhone から録画してますよと。で今日のいきさつと、まあ、そんな感じで喋ってみたんですけど、はい、もうちょっとで左に曲がります。これもうちょっと先か。まあちょっとなんか目印があればまたちょっとお知らせしたいなと思ってるんですけど、もうちょっと行くと左手にちょっとした空き地っていうか、まあ空き地じゃない、まあなんていうかな、ちょっと車止めれるようなスペースがあるところがあるんだけど、まあ、そこを左に曲がると、なんか目印になるようなものがあればあるかな。とりあえず今何キロ地点ですよっていう標識は出てくるんやけど、一応サリンバレーっていうところに入っていくんです。バックカントリーで写真の撮影じゃない、ジョシュアツリー。ちなみにですね、何気にまあこれずっとまっすぐ行くとあれなんやけど、そのサリンバレー入っていくところにかなりのジョシュア畑がございます。ジョシュアツリーナショナルパークよりも密集しそうになっちゃうかなぐらいの勢いで、まあ、そういう映像も見せれたら面白いかなっていう感じで、はい、もうすぐ左に曲がります。一応これあれやかな、カメラ分かってくれたらいいんやけど、ちょうどこの左手に小高い砂山があるんやけど、ちょうどこれ190の看板のところやな。これ見えるかな、このサリンバレーっていう看板があるんやけど、まあ、ここバックカントリーでとりあえず入ってきます。いやもうこれからまた3時間、ここからとりあえず LA 出てから3時間ちょっと、途中まあガソリンスタンドでなんか交代してあれやってんけど、でこういう道まだここは全然走りやすいダートロード、でこれをもっともっと行くと結構大変なことになってるんで、なんでまあ乗用車はちょっといけやんかなっていう